皆さん、こんにちは。Dialogue for People フォトジャーナリストの安田なつきです。早稲田大学韓国学研究所と私たち Dialogue for People で共催をしてきました。カルチャーから知る朝鮮半島のこと。これまで第9回まで行い、そして今回が第10回目ということで、はい、今回もキム・ヨンムクさんと一緒にお送りしていきたいと思います。はい。どうぞよろしくお願いいたします。早稲田大学韓国学研究所のキム・ヨンムクでございます。よろしくお願いいたします。お願いいたします。そして今日はもう最初からのゲストの方に入っていただいているので、早速ご紹介したいと思いますが、はい、東京大学東洋文化研究所の教授でいらっしゃる真鍋優子さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。真鍋さんとは本当に例えば、韓国にこうまつわるようなこう映画のアフタートークをこう拝聴したりですとか、ご著書をこう拝読したり、いろんなところで学ばせていただいているところがあったんですけれども、こうしてしっかりお話を伺うのが実はこう初めてということで、改めてよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。さあ、真鍋さんをね、このシリーズにお迎えするのであれば、絶対にこのテーマでこうお話を伺いたいなというふうに思っていたんですけれど、今回のテーマが、広州民主化運動を見つめてということでお送りしていきたいと思います。はい、ちょっとそもそもこうきっかけからになってしまうんですけど、まずこの本題に入る前にというふうになっていきますが、真鍋さんご自身が、広州民主化運動もこう含めてなんですけれども、韓国、そして韓国のこう研究にこう携わるようになったこうきっかけのところから教えていただけますか。はい。私は高校生までずっとラテンアメリカに関心があって、はい、文化人類学を勉強したいというふうな希望を持ってたんですけれども、ちょっともろもろの事情で大学入試で挫折をしてしまって、教育大学に進学しました。で、それがちょうど1982年の4月に奈良教育大学に進んだんですけれども、ちょうどその同じ年の8月に教科書問題が起きたんですね。はい、日本の高校の、日本史の教科書で、中国への、侵略っていう記述に対して文部省がこれを進出に書き換えなさいと、はい、当時の文部省ですね、はいはい、でそのことが東アジアや東南アジアの国々に知られることになって、うん、外交問題にまで発展したっていう出来事が82年の8月にありました。でその当時私はアジアの国々に対してほとんど関心がなかったんですけれども、うん、しかしこの問題を通して、教育大の学生として何かやれることはないかなっていうことを考えたときに歴史教科書の比較を通して歴史認識の比較研究してみたい。で、その際に、中国でも他の東南アジアの国々でもよかったんですが、うん、まだ当時やっぱり韓国語っていうのが日本ではとてもマイナーな言語で、まともな辞典も売られてない、うん、なんと今となってはちょっと、ね、なかなか想像がつかないような当時でしたけれども、アニュアセヨハングル講座が始まる前ですよね。前ですね。アニュアセヨハングル講座というのは NHK が始めた、あれは83か4だったと記憶しますけど、それで、どうせやるなら誰もやらない言語でやってみたいっていうふうに考えて、はい、そこから韓国語の独学を始めました。なるほど。それがもうきっかけのきっかけになったことなんですね。そうですね。はい。日本で初めに、韓国語と呼ぶか、朝鮮語と呼ぶか、その奈良の方では、どういうところで学ばれたんでしょうか。はい、もう全くの独学でしたので、大阪の鶴橋、書店に行きまして、そこで辞書を探したんですけれども、多分これ朝鮮語辞典、はい、いわゆる北朝鮮のやり方に即した辞典、そういったものしかなくって、でその辞典を引きながら、確か白水社から、入門書が出てたので、それを使って、自分で勉強したっていうのが、ことの始まりです。で、韓国の教科書を手に入れて、一言一句こう辞書を引きながら、もうご自身でこう、独学の韓国語朝鮮語でこう訳していったということなんですね。はい、
で、まあ、あの実際に、まあ、大学1年の春休みに韓国をちょっと3泊4日ほどツアーに参加して旅行したことがきっかけで、うん、はい、まあ、あの韓国文化そのものを探求してみたいというふうにも考えるようになって、うん、まあ、徐々にあの、まあ、指導教授からのアドバイスもあって、はい、まあ、韓国の研究やりたいなら、うん、シャーマニズムが面白いからそっちやりなさい。いきなりディープじゃないですか。韓国のシャーマニズム、はいはい、韓国のシャーマニズムというのは、はい、なかなかちょっとイメージがつかない方もいらっしゃると思うんですけれども、はい、例えばどういったものが挙げられるんでしょう。はあ、ちょっと一言で言うのはとても難しいんですけれども、はい、まあ、あの、なんでしょう、いわゆる口寄せ巫女、まあ、でも日本で韓国のシャーマニズムにちょっとこう、例えられるようなケースがあまりないんですが、あの、まあ、職能としてはあの沖縄のユタにちょっと似てるかなっていうふうに思うんですけども、うん、韓国のシャーマニズムの場合はあの、丸1日とか3日2晩とかそれだけのこう日数をかけて時には7日間とかあの非常にこう大掛かりに何人もの巫女を呼んで、うん、こう儀礼を行う、ちょっとこうそういう面ではちょっと日本であの例えられるものがないんですけれども、うん、ただあの日本の植民地期にあの当時の慶城帝国大学 の, あの社会学の教授だとか朝鮮総督府の、まあ、役人であり、まあ、研究者である方とかがあの、まあ、植民統治の目的で幅広くこう全国回ってシャーマニズムの調査をやってるんですね。はい、だからその時代の、まあ、文献を元にしながら、うん、あのまあ、シャーマニズムを研究する、まあ、当時はまだ80年代初めの時期なので、はい、まだこう日本国内でもあの文化人類学的な研究蓄積がもうあんまりない時代でしたので、まあ、その、植民地期 の, あの、うん、研究業績というか、うん、まあ、それを元にしたあの研究計画を立てて調査を行うっていうような形で、いや、もうこのシャーマニズムのこう観点だけでもあと1時間ぐらいお話を聞きたいぐらいなんですけれどもそ, う、ね、はい、そうしたその、まあ、あのきっかけでその、まあ、アルバイトをこうしながらこう韓国に通いつつこう独自にこう研究をなさっていたということですけれど、はい、実際にその留学をされたり向こうでこう暮らされたりした期間もあったということで、はいはい、大体それはいつ頃からいつ頃に当たるんでしょうか。はい、二度韓国に滞在してまして、はい、1回目は大学院の修士課程の時に87年の秋から1年間88年の秋までソウルオリンピックの直前までですけども、うん、あのまあソウルのキョンヒ大学というところに1年間留学をして、うん、そしてあのその後91年から93年にかけての2年間テグにある、まあ、ケミョン大学っていうところであの日本語の教師として滞在をしました。まあ、いずれも何でしょう、まあ、チョンドファンからノーテウに至る、うん、まあ、軍事独裁政権の時代に、まあ、当たる時期です。あの先ほどその6月構想の、ね、お話もありましたけれども、1987年の6月に6月構想があり、はい、でその直後に当たりますよね。はい、その最初のこう、まあ、長期間 の, その留学としては、はいはい、どうでしょう、そのまさにこう激動の時代のさなかですけれども、はい、その留学を通してのこうとりわけこう印象深かったことだったりですとか、はいはい、特にこうご自身にこうあの影響が、うん、お強くこう影響を与えたようなこう出会いだったりっていうのはいかがですか。はい、まあ、当然ながら当時の私は韓国の民主化運動に全く関心もなかったですし、あとやっぱりあのそういう現場に、まあ、近づくことは危険だと、うん、いうふうに、まあ、周りの先輩とか先生方からも言われてましたので、まあ、軽して遠ざけてる、まあ、そういう立場でした。はい、で、まあ、ただやっぱりこう、避けていても目に入ってくることとか、うん、自分の身に降りかかってくることはいくつもあったんですね。広州について、6月構想を経て、まあ、あの、公にこう、語ることが、まあ、できるようになったばかりの時期ですね。はい。はい、それで、キャンパスを歩いていると、まあ、どこの大学に行ってもそうなんですが、広州虐殺の写真がもう至るところに掲示
してあるんです、うん、でその民主化宣言後あの大統領の直接選挙とか、うん、あのまあ、国会議員選挙だとかが、まあ、行われるということがもうその時決まっていたので、うん、あのまあ、虐殺元凶であるチョン・ドファン・ノーテウは退陣せよという、うん、まあ、そういうあのデモがもう連日盛んに行われていて、うん、じゃあ広州ではどんなことがあったのかっていうことを、まあ、知らせるための本当にあの悲惨な写真がもういっぱい、うん、掲げられていて、まずもうそれをまあ正視できない、うん、もう軽視して遠ざけながらでも目に入らざるを得ない、そうですね、はい、あの何月からこう留学されたかにもよりますけれども、韓国って3月に新学期が始まって、はい、4月になると 4.19 の、うん、あの民主化運動のためにデモが活性化されて、はいはい、4月が終わると 5.18 の広州民主化運動のためにキャンパスが、うん、ってあの新入生やいろんな学生たちはチョン・テイルさんのこう動画を見たりですね、いろんな映画祭があったりも、あの授業が成り立たないキャンパスなんですよ、うん、あの音やいろんな雰囲気で、で、まあ、デモなんかも、まあ、あの盛んに行われているので機動隊が入ってきたり、でも催涙で映画の世界が本当に展開されてて、カルチャーショックっていうか、そうです、ね、すごくあの、はい、留学で学ぶどころじゃないっていうキャンパスライフを過ごされたんじゃないかなと思いますけども、まあ、あのただ京畿大はそれほどデモが激しかった、丘の上でありますしね、うんうんうん、だからそれほどではなかったですけど、うん、でもやっぱり催涙ガスから逃れてもうあちこち走り回って目汁鼻汁みたいな、まあ、そういうのはもう日常的に、うん、あご自身ももう嫌がらせにその影響を受けるっていうところですかね、はい、もう、はい、花粉の5倍ぐらいの日常ですね。あ、でも それまではまあ民主化運動にどちらかというと興味もなく、まあ、距離も取っていたということですけれど、まあ、いやおなしにそこに、まあ、直面することになるわけですよね。はい、で、実際にその講師をこう直接訪れたというのはこういつ頃になりますか？はい、それはですね、88年の6月です。うん、で、別に私自分の意思で行ったわけではなくて、うん、あの当時、まあ、あの留学先の大学ではないんですが、まあ、あのモグリで調校していたあのハニャンデーというハニャン大学という大学 の、まあ、あの研修旅行にちょっと参加させてもらったんですね。うん、で、これはあのハニャン大学の国文科の学生たちの研修旅行で、まあ、あの韓国そのチョンラドは、まあ、なんだろう、パンソリとか、あれはまあチュンヒャンジョン、はい、ナムワンとかですね、うんうん、非常にこの、 あの韓国文学 の、まあ、あの一つの原点っていう、まあ、そういう、うん、あの意味付けがなされていて、それで、まあ、チョンラドを回るあの旅だったんですけれども、うん、あのまあ、あのいわゆるなんだろう、学生、学科長、学科長、日本で言えば何だろう、級長みたいな、はい、クラス委員長にあたる、はい、男子学生が、まあ、運動圏の学生で、はい、それで、まあ、教授に頼み込んで、もうとにかくあのマウルドンに寄らせてほしいって、はい、墓地に、はいはい、直談判をして、それで、行ったんですね、うん、でそのバスで行く途中に私の隣に座った女子学生が全くあの運動とは関わりのない学生だったんですけど、ふと私に話してくれた話がイーハンニョルの話だったんです、うん、で、まあ、全くイーハンニョルと実際にその女子学生があの交流があったとか、うん、あの4世代の学生と交流があったとかそういうのではなくて、うん、もう本当にあの口コミ、学生の横の口コミのような形で私にポロッとその学生が話してくれたのは、あの6月に殺された学生は実はクァンジュの出身で、うん、あのオイルパルの期間中、まあ、あの外に出ないようにと親から言われて、でもう外ではもうバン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 こう銃の鳴り響く音がする中を、うん、もう怖くて怖くて毎日布団かぶって怯えながら、うん、あの隠れていた。でそのことに対するものすごい在籍感があって、うん、それでその、うん、4世代に入ってから、学生運動にこう身を捧げて、まあ、ああいう
形になったんですよと、うん、で運動圏の学生っていうのは本当にあの心のきれいな学生が多いんですよっていうことを私に話をしてくれたことがすごく私は印象に残っていて、しかも運動系 の, その真ん中でこう活動しているようなこう学生さんではない方がそういうお話をされたっていう、はいはい、でもやっぱりこう心情的にこう共感するシンパシーを持つっていう部分がすごくあるんだっていうことを感じさせられました。で、あのマーウォルドンに着いてからも私はその場所がどんな場所なのかって実は恥ずかしいことに全く予備知識も何もなくて、うん、そうなんですね、はい、で、まあ、ただ単になんか面白いなっていう印象しかなかったんです。あの全てドマンジュ、あのお墓がこう土で盛られたあのお墓で、まあ、そこにクリスチャンの学生であればなんか十字架が建てられてたりとか、なんか日本で見たことのない、うん、お墓だったのでただ単に面白がってただけだったんですけれども、あのやっぱそこに到着したらやっぱりその運動圏でないにかかわらずもうその学生たちが一斉にこう頭を垂れて、うん、こう祝然とこう黙祷を捧げる姿を見てすごく私はこう、まあ、ショックを受けたっていうか、あのやっぱりこの人たちのこと私は何も知らないんだっていうことをすごく刻まれた出来事でした。なるほど、はい、あのこれもそもそものお話になってしまうんですけれども、はい、まあ、この古州があるチョルダドというのは、はい、まあ、かねてから、まあ、特にその、まあ、チョンドファン政権だったりあるいはその前のこうパクチョンヒのこう時代から、はい、非常にこう、まあ、冷遇されてきたということもこう言われていますよね、はい、まあ、それ以前からのこう構造的な問題もこう指摘をされていますけれども、はい、チョルダドというのはそもそもどういう位置づけのこう場所なのかということについてはいかがですか。まあ、いろいろなこう歴史的な背景があって、まあ、一番古いのもので言うと、高麗時代に、あの、なんですかね、あの風水思想の上で、はい、あのチョルラドは、逆賊が出る場所だっていうふうに言われて、チョルラドからは逆賊というのは反逆者という意味ですね。そうですね、はい、はい、あの管理を動揺するなっていうことが、うん、あの定められたっていうのがありました。でいわゆるこう山のこう尾根の形がちょっと反対なんか逆に反り返ったような形状をしているっていうことから、うん、まあそういうふうなことが言われたっていうのがまずありますけれども、うん、一番やっぱりこう現在につながってくる要因としてはあのまあ、韓国の地図をご覧になるとよくわかると思うんですけれども、あのチョルラド一帯というのはやっぱり広いあの平野部があるんですね、うん、でこれはキョンサン道とかカンウォン道とかあの東海岸地方の地方とは全く違っていて、あの非常にこう肥沃な場所なんです。で韓国の穀倉地帯と呼ばれるんですけれども、うん、なんかそれに伴ってか、うん、すごく私もこう行く前にご飯が美味しいところなんだよ、ね、ご飯美味しいですよ、美味しかったですよおかずがもう本当に数えきれないほど出てくるっていう、そうです、数えきれないくらい出てくるのに、うん、こう一緒にご飯に行った方にはいや今日は少ない方だなって言われてすごくびっくりしたりね、うん、やっぱりそういう穀倉地帯っていうことはかねてから言われてましたよね、うん、でもまあその分これはまあ収奪の対象にもなる、うん、裏返せばですね、うん、で、まあ、しかもこの穀倉地帯と呼ばれてきたけれどもそれはあの地付きの農民が豊かに暮らしてましたという話ではなくて、うん、あの全てあの寄生地主が牛耳っていて、うん、その寄生地主はみんなソウルに住んでいた、まあ、朝鮮時代の話ですけど、なので、まあ、あのチョルラドの人たちは小作農がほとんどでした。なので、まあ、朝鮮時代から、まあ、民乱が起こり、あるいは、まあ、小作争議がもうずっと起こり、そして、あの、1894年、あの、日本では東学党の乱とかいうふうに教わりますけど、甲午農民戦争だとか、あと三一独立運動だとか、あの、そういった義兵闘争の、まあ、中心地だったんですね、チョルラドが。なので、まあ、そういったところから、まあ、その反逆者のイメージっていうのが、多分、こう、醸成されてきたんじゃないかなというふうに思われます。うん、で、まあ、
それが引き続き、まあ、日程時代にやっぱりこのお米が収奪される。からあのパクチョンヒ時代になるとあの工業化とか観光化を、うん、まあ、進めるんですけども、この開発独裁と呼ばれますが、これはあのあくまで、京山道とかソウルとかが中心で、うん、まあ、チョルラドは、まあ、冷遇をされるんですね。なのでこうチョルラドの人たちっていうのは、まあ、都市零細工場の極めて安価な労働力として、まあ、ソウルなどの大都市にこう吸い寄せられてしまって、うん、まあ、農村は疲弊している、まあ、そういったところで非常にこう鬱屈した感情みたいなものがこうマグマのようにこう溜まっていて、うん、っていう、まあ、そういう場所ですね。うん、今のこのチョルラドのこう扱いというのはフェニックさんいかがですか？お話しいただいて。今のお話にもあった通り、やっぱり植民地時代、まあ、あの古い高麗時代の話も出ましたけども、やはりあの釜山とソウルをつなぐ、うん、こう鉄道を作ったり道を作っていくっていう中で、まあ、やはり産業化近代化っていうのが今でいうこう釜山とかテグとかの地域になるわけですね。で、あの日本の植民地支配が終わった後もその地域の人々がかなりこう勢力、いわゆる韓国の支配層になって、で、軍事独裁を続ける、その長いこう権威主義の時代、その地域の出身者たちが権力を牛耳っていて、で、また、キム・デジュン大統領なんかが、モッポとかチョルラド出身だったから、韓国社会のこう近現代においては、ヨンナン、ホナンっていう言い方で、チョルラとか継承とかっていう地域のその対立構図ですごくステレオタイプ化されたイメージが作られてきて、で、そこにこう、左翼とかラディカル、あるいは赤っていうようなレッテル貼りが、チョルラドの地域の人々にこう、作られた神話として、信じ込むような構造があったっていうのが一つの課題だと思います。随分と乗り越えられた、過去30年の間乗り越えたのかなと思ったんですけれども、未だなんかそういう状況がどこかにあって、うん、で、私もチョルラドについてほとんど知らないと言っても過言ではないんですよ、うん。なんか学ぶチャンス、関心を抱くチャンスっていうのがあまりないまま、食事が美味しいねとか、伝統文化があるねっていうところで、本当にこう、ノータッチの状況できたなっていう。自らの反省っていうのがあります。なるほど。今のこうステレオタイプというこう玄木さんのお話、おそらくその、まあ、留学されていた時なんかもこう学生さんたちのこう生活の中にもそういうものってこう垣間見られるんじゃないかと思うんですが、はい、その点はいかがでしたか？はい、まあ、80年代の、まあ、ソウルの学生下宿は、まあ、チョルラ道系、京山道系に色分けされてるっていう話を、まあ、私も直に耳にしたし、まあ、当時留学生活を送った方のなんか体験記みたいな本の中にもそういう話が出てくるんですね。で、まあ、実際学生の中でもやっぱりそういう意味では分断されてたように思いまして、チョルラ道出身の、まあ、友達ができたんですよ。うん、そうしましたら京山道出身の友人から、まあ、チョルラ道の人は信用ならないからあいつとは付き合うなというふうに言われたことがあります。なんとまあそういうこう生活のこう端々にそういったまあステレオタイプだったりこう偏見というものがこう見えてくるというところなんですね。はい、まあ実際にそのまあ生活をされていたりこう滞在されていたりというこう話をこれまでちょっとお話としてこう伺ってきましたけれども、せっかくですので滞在されていた時のこう写真も交えてしましょう。はい、お話を伺えたらと思うんですけれど、今ちなみに私たちが見ているこの写真というのは、これはですね、はい、1984年、まあ、つまり私大学3年生の時なんですけれども、はい、まあ、我流で行ったり来たりしながら民族調査をやってた時の写真でして、場所はクァンジュ近郊にあるハスンという村です。うんうん、で私の横に写ってる背の高い方が、まあ、ハニャンデのチェ・レオクさんという民族学の教授で、他は全部現地の、なんだろう、老人会館でいろいろお話を伺った、うん、お年寄りなんですけど、なんかまあ、こういう反目姿、うん。これをじゃあ日常的にまとって。そうですね。なんかまるでだから昔話とか時代劇の中に私がいるっていうか、うん、まあ、なんかそんな感じの写真なんですが、この写真撮った当時は全く私気づいてなかったんですが、このファスンっていう場所も、
やっぱり光州民主化運動と非常にこうゆかりのある場所で、うん、後からちょっとお見せしますけれども、ね、光州オイルパールを版画で表現したホンソンダムさんという とても著名な美術家アーティストがいらっしゃるんですけれども、オイルパールの、まあ、当時ですね、このファスンという村に町にですね、ウンジュサというとても古くて、まあ、有名なお寺があるんです。うん、石仏が、まあ、たくさん並んでいて、私もこの調査の時に、まあ、お休みの日にウンジュサに連れて行ってもらってたことがあるので、なんかなんとなく覚えてるんですけれども、涅槃仏とか大きな涅槃仏とかもあったような記憶があるんですが、実はそのお寺に潜みながら活動を行った、うん、あそうです、そうなんですね、はい、映画の光州 5.18 の中にも、まあ、主要なこう登場人物の中にファスン出身の方がいらっしゃって、うん、はい、まあ、その方もこうタクシー運転手のこう役でしたけれど、はいはい、まあ、ファスンにいる主にはどうしてるかななんて回想するシーンなんかもこうありましたけれども、そこも拠点の一つになっていたんですね。光州オイルパールに出てた人はタクシー運転手じゃなくてチンピラの役だったんですけども。そうでした、失礼しました、ちょっと混同しちゃってましたね、はい、まあ、当時やっぱりそのクァンジュの近郊の村々っていうのは、まあ、クァンジュ以上にこう貧しい、まあ、農村地帯なので、だからやっぱりこう、クァンジュにたくさん のそういう若い人で流入して、クァンジュの中の、まあ、零細工場の労働者になったり、タクシー運転手になったり、チンピラになったりっていう、まあ、そういう二重三重の、まあ、まあ、差別的な構造があるので、うん、チンピラのヨンデという人物が、うん、まあ、ファスンのにいるお母さんかなんかに向かってクンジョルやるという非常に印象的なシーンがあります、はい、で、まあ、それと同時に、まあまあ、それはフィクションの世界ですけれども、やっぱ大勢の民主化運動家が、うん、まあ、そのウンジューサに潜んで、うん、いろんなこう活動をやっていた。でそのことをなんか潜水艦に乗るというふうな隠語で言っていたそうなんですね。うんうん、でなんかやっぱ、うん、なんかそういう言われのある場所っていうことが、うん、まあ後になって知って、うん、わあ、私はなんかすごい場所にいたんだなと思って。韓国語で、うん、まあ、潜すただっていうことがあって、それは潜水艦に乗るっていう意味合いでもあるし、同時にこう、雲隠れするっていう、うんうん、潜るっていう意味で使われる、その文脈ですかね。はい。で、やっぱりこの1987の中で、教会とかお寺が牢城の拠点であったり、情報伝達の中継点として使われてたりっていう場面が出てきますけども、うん、やっぱり韓国の民主化運動の中でお寺とか教会が果たした役割っていうのはすごく大きくて、このウンジューサというお寺でもお坊さんたちが見てて見ないふりをしてくれた、うん、だからそこが、まあ、民主化運動家の方たちにとってはアジールの意味を持ったっていうことですね。そしてこちらの写真、顔写真がたくさん並んでいるこう、はいはい、お家の中ですけれども、こちらはどんな写真でしょう。これは私が、91年にそのテグの大学に着任した直後に、カンギョンデというソウルにあるミョンジ大学の学生さんがデモの最中に、まあ、機動警察に殴り殺されるという事件が、で、まあ、その出来事がきっかけになって、もう全国的に、抗議の焼身自殺が広がったんですね。はいはい、で、まあ、そこから私は、こう、どうして正義のためと言いつつ、こう、死ぬことができるんだろうかっていうことがとても気にかかりました。で、うん、当時私まだ20代後半、26歳ぐらいだったので、どっかすると韓国の、うん、まあ、兵役代わりの学生とかと世代がほぼほぼ近いですね。だから自分と世代の近い学生がなんでそこまでこう命を懸けることができるんだろうかっていうので、うん、まあ、軍事独裁政権が終わったらいずれこのことをちょっと極めてみたいっていうふうに思って、
って、で、まあ、あの新聞資料だけは集めていたんです。うん、で、あの、まあ、キム・ヨンサムが大統領に当選してからは、この民主化運動で、その自ら命を絶った烈士の研究に取り掛かりました。うん、で、この写真は、民主化運動で、まあ、その犠牲になった烈士たちの遺族の会です。で、私の、あの隣に写っている女性はイーハンニョルさんのお母さんですね。はい、その一番こう両側にいらっしゃる方々はみんなご遺族です。あ、そうですね、はい、この拠点があるのはどちらだったんですか。そうです、はい、ですね、はい、そしてこれはこのカレンダーの、はい、この作品はですね、あの、クァンジュでの出来事は、まあ、韓国国内では全く情報が閉ざされてたんです。で、韓国の方たちはクァンジュで何が起こってるかもわからない。まあ、そういう状況の中で、で、クァンジュの中の人たちは非常にこう閉ざされた中でこう孤独感を囲っている。まあ、そういった中で、実は、まあ、その、タクシー運転手にも登場するヒンツ・ペーターだとか、うん、まあ、ドイツのジャーナリストの方ですね。はいはい、そういった方たちが、まあ、その、映像資料を持ち帰ってこれを世界に広めたり、いろんな動きがあるんですね。うん、で、その中の一つで、まあ、これは、日本の富山妙子という画家が、まあ、その NHK のニュース映像とか、あと、朝日新聞の記者たちも途中からクァンジュに入ることができて、確か5月24日から独自の、あの、記事を、まあ、配信するようになったんですね。で、この朝日の記事を読んで、もう非常にこう衝撃を受けて、で、まあ、3週間ぐらいで公衆シリーズっていう、こう版画を作るんです。で、これは甲州のピエタというとても有名な作品なんですけども、この富山さんの作品をですね、まあ、あの当時日本に、居住されてたポール・シュナイスというドイツ人の宣教師が、あのドイツにこの作品を送って、でそこで、81年のカレンダーを作るんですね。で、これは日本語版と、あと、まあ、もう一つ、英語バージョンと二通りあるんですけれども、これをもう全世界の、まあ、キリスト教のネットワークを通じて、世界中にばらまく。で、これが一部、韓国にも、こう、非合法に持ち込まれて、で、あの、広州の、まあ、ある牧師さんが、まるで隠れキリシタンのように、もう部屋の奥の奥の方にこれを掲げて、で、本当に信頼のおける、人たちだけを招き入れて、うん、まあ、世界は私たちのことを見捨ててないんだから、うん、もう力を落とさずに頑張ろうみたいな、うん、あのそういうふうにしてこう力づけられたっていう話が、うん、はい、伝わってます。そしてこちらは、あ、これはですね、はい、私があの確かこれ95年の5月17日前夜祭の様子を何枚かちょっと写真を持ってきたんですけど、はい、だからまあ広州が聖域化されるされない、あの国家記念日になるならないぐらいな過渡期的な時期です、はい、なるほど。あ、これも、うん、これも前夜祭です ね、 ですかね。もう全国からまあ学生たちが上りを立てて集まってきて、あとは労働組合の人たちもみんなお揃いのベストを着て、あの旗を掲げて、もう広州へのこう巡礼っていう現象があったんです。まあ、今もあると思いますけど、あのこの90年代はとてもそれがあの、うんうん、盛り上がってたっていう、そういう時期ですね。はい、これはあの通り、あの多分これ金南路だと思うんですけど、はい、金南路だと思うんですけども、こういうあの通りにこういったあの、美術家たちの展示会があのこう開かれてるっていうあれですね。これはその道庁広場にこうつながっていく、そうですそうです、富山路ですよね。そうです、はい、何か彫刻だったり絵画だったりいろんなものが見えますよね。はいはい、あ、ちょうど96年の5月18日という日付がこの写真にも入っていますね。はい、これはあの虐殺者似顔絵展という、あの今のあのなんだ美術展の中の一部です。なんか当時 の、 あの軍隊、韓国軍の司令官とか、なんかそういう広州に対してこう実際にこう
発砲したりとか、うんうん、なんかそういうあの人たち責任者処罰せよということでこういう風刺画を描いたものが展示されてました、うん、はいはい、こちらは先ほどお話しした、ホンソンダムさんっていうあのハスンの雲中さに潜んで創作活動を行ったっていうこの方が、広州の、まあ、連作版画をこう発表しているんですけど同じあの96年5月の金南路、金南路で、まあ、こういう連作版画の展覧会っていうのも行われてましたっていうことです。これもそうですね。そうです、全部そうですね。でこちらはあの漫画愛好家というか、まあ、ちょっと民順サラン漫画なんとかって書いてありますけど、うん、多分どっか大学の漫画サークルが出したものだと思うんです、うん、でまあ、あのちなみにですけどイーハンニョルも、ま、はい、漫画愛好会でしたね。あ映画に出ますね。ありましたね。でまあ、こういう、うん、あの風刺漫画を展示するっていうことです、うん、こちらは、左側の黒いポスターは、はい、あの劇団トバギというあの広州の劇団がありましてでそこ の, あのパクヒョソンさんという劇作家がいるんですね、うん、でオイルパル当時はあの文化宣伝班であの市民軍として加わっててで彼はまああの空挺部隊の奇襲の直前にまあ逃げ出して、まあ、無事だったんですけど、うん、まあ、その後服役をするんですが、うん、このオエルパルのやっぱりトラウマ問題に向き合う、まあ、そういったあの作品を作るんですよ、うん、でこのモランコっていうのはこれはあのボタン、ボタンの花という意味ですけど、はい、まあ、これはだからあのオイルパルで捕らえられて、まあ、おそらく拷問受け性暴力を受けた女性のトラウマがあのテーマになった作品、あ、まあ、その上映をやりますよっていうポスターです、うん、そのこの当時にすでにそういう試みがあったんですね、はいはい、でこのパクヨソンさんっていう方がもうやっぱ多分ご自身自らが多分トラウマを負っていた、うん、でようやくその広州でのことをこう作品として生み出せるようになったのが多分88年ぐらい7、8年かかっていてで、まあ、それが最初に出されたのが組の5月っていう作品でその後だと思います。このボタンの花は、うん、でこれがあれです。5月女性祭というポスターだからまあその女性がどのようにあのオイルパルに参与し活動したかっていうまあそういったあの問題をまあ多分扱ったものですね。でもやっぱ私の印象ではやっぱり男性中心しかも男性の中でもまあ一握りの英雄を中心にしたような語りの中ではかなりこう隅に追いやられたような印象を持っています。はい、こうやってカルチュラルアプローチっていうか、はい、その社会運動と芸術っていうのが非常にこう一体化してる、うん、でどれだけこう全体の大きなパイを占めているかは別として、うん、こうアートは政治にどこまで入っていいのかっていうところで非常にタブー視してる日本社会の文脈からすると、うん、芸術を通してあるいは芸術家たちももういても立ってもいられない、うんうんはいっていう状況だと思いますね、はいはい、だからねあのミャンマー国軍のクーデターの時もいち早く韓国の美術家たちは立ち上がったんですね、うん、はい、エンパシーをどう感じるかっていう、はいはい、まあ、この 5.18 民主化運動というのは、はい、こう見たくないこう歴史のようにこう扱われていた、はい、もう民主化したんだからということで、はいはい、でもところが、まあ、特にそれ朴槿恵政権の中でこうあらわになってきたんじゃないかと思うんですけれども、まあ、例えばその、まあ、キャンドルデモなんかもこう起こりましたけれども、まあ、文化人のこう、まあ、政権にこう、まあ、反抗的とみなされていた文化人のこうブラックリストが作られていたということもこう、はい、まあ、明るみになりましたし、実はそのもう過去のことなんだ、こう見たくないっていうこう風にこう一部でこう扱われていたその歴史が、実は全くその
まあ、地続きのものであって、うん、はい、で過去のものとして切り離せるものではないんだということが、ごく最近になってもこう突きつけられたという、こう現実あると思うんですけど、はい、その点についてはいかがでしょう。はい、まあ、あの図らずもその光州の、まあ、出来事がえぐり出したことっていうのは、もう一言で言ってこれは韓国社会が置かれた分断状況という現実だったわけですね。うん、で、あの、まあ、70年代っていうのはパク・チョンヒによる、まあ、独裁が進んでいた一方では、まあ、あのパク・チョンヒの、なんだろう、開発独裁によって、まあ、ハンガンの奇跡と呼ばれる、まあ、一定程度のやっぱり経済成長を遂げて韓国社会が、まあ、自信を取り戻し始めた、そういう時期でもあったわけですね。で、まあ、あの光州事件とはちょっと相前後しますけれども、まあ、確か82年にはソウルオリンピックの誘致にも成功する、まあ、しかもあの日本の名古屋を蹴落としてっていう、まあ、そういう非常にこう自信を持ちつつあった時期でもあったんですが、でもやっぱりその、成長というものは分断状況を前提とした成長だった、うん、で結局光州事件で何があらわになったかっていうと、やっぱりこう道庁に籠城していた市民軍が最後壊滅的な、最後を遂げたのは、うん、これは空挺部隊が出動したことなんですが、この空挺部隊がなぜ出動できたか、これは中韓米軍の許可なしには動かすことができないっていうことで、うん、これはもうその韓国の独裁政権だけではなくて、実はその背後に先ほどおっしゃられてた米帝、これがあるんだっていうことに人々が気づいたわけです、うん、でしかも、まあ、オイルパルの後アメリカのレーガン政権が、まあ、反共の砦としてこのジョン・ドファン政権を容認して、まあ、しかも日本政府までこれに追随をしたわけですね、うん、で、まあ、このようにですね、この光州の悲劇っていうのは、まあ、祖国分断の犠牲の上に成り立っているこう日米韓同盟、これはまあ形を変えた植民地主義なんですね。一応このか、形の上でのこう日程からの解放は迎えたけれども、実は全く解放されているわけではなかった。それに変わるかのように米帝がやってきて、で新たな形での植民地主義を始めたっていう、このことをあらわにしたわけですね。で、なのでその後の民主化闘争は、まあ、そういった分断状況を何とか克服したい、光州の犠牲者たちを赤ではなくて英霊として名誉回復するために戦われてきたわけですね。で、まあ、そのプロセスの中で、まあ、また多くの犠牲が払われて焼身自殺がたくさん行われてっていうことなのですよ。で、まあ、87年の、まあ、6月構想で、まあ、民主化が勝ち取られたことも、あるいは、まあ、その、30年後のろうそくデモにしても、これは、光州の犠牲だけで成り立ってるわけじゃなくて、まあ、そうした光州に準じた死者たちの歴史の厚みの中で、この韓国社会の変化っていうのを捉える必要があります。うん、であと、まあ、ヨンサン事件との関係で言いますと、この6月構想を、はい、チェジュのヨンサン事件ですよね、はいはい、初めてのヨンサンを迎えたのが88年の4月で、うん、これはくしくも40周年にあたる年だったんですが、うん、民主化後の初めて、そうです、民主化宣言の後の初めてのヨンサンですよね、はい、で民主化宣言後なので、初めて韓国社会にヨンサンということが、うん、こう新聞で報じられ、うん、公論化された。でこれはチェジュの養蚕事件を逃れて多くの方が主に大阪にこう渡って、でそこでこう地道に遺族会活動が行われてきました。でこれはこうチェジュの人たちはそういう養蚕のことはもう口に出すこともできないような時代がずっと続いてきたので、表立ってその追悼式をやるとかそういうことはできなかったんですけど、うん、まあ、大阪を中心とした在日コリアンの方たちが、その遺族としてこのヨンさんをまあ追悼することをずっと続けてきて、で、まあ、キム・ソッポンさんとか、キム・シジョンさんといったのは在日の、作家の先生方がずっと作品活動としてそれを語り伝える。そういった中で、
40周年を迎えて、まあ、東京、チェジュ、ソウルで、うん、この追悼集会同時開催しようって、この動きにちょうどこれがこうガチッとはまったんですね。うん、で、その、だから、なんだろう、こう、在日コリアンからのこう流れの中で、うん、この6月構想を経ることで、うん、この四三事件というものが韓国社会に広くこう知れることになったっていう、非常にだから、まあ、間接的ではあるんですけど、公衆民主化構想が持つ意味っていうのは非常にこう大きなものがあったということが言えると思います。なるほど。はい、まあ、先ほど来その、まあ、日本のこう植民地支配ということもこう話題に上がってるわけなんですけれども、はい、やはりこう、まあ、この日本の植民地支配とその後のまあ軍事政権というのは、やはりこう地続きの問題なわけですよね。はいはい、ちょっとざっくりとしたあの聞き方になってしまいますけれども、改めてこのまあ、公衆の民主化運動が日本に問いかけてきているものって何なんだろうか、うん、ということについては、はい、いかがですか。すみません、話長くなるかもしれませんけど、公衆にまで引き継がれた日本の加害性という点で見ると、まあ、2つの面があると思っていて、うん、まあ、その最たるものがこのあくまで公衆事件っていうのは、これ北朝鮮が攻めてくるぞっていうふうな、うん、名目の下で多くの戒厳軍、空挺部隊が広州に送られたっていうことが発端ですね。で、この北朝鮮の侵攻から国を守るためだと言って、これでも権力にとって不都合な自国民に銃を向けて、で、まあ、天津さえこれは赤だ、要求分子だ、暴徒だというふうに決めつけて、情け容赦なく殺戮した。まあ、これが、日本の加害性から引き継がれた最たるものだと思います。で、当時チョンドファンの新軍部はチョンラドを根絶やしにするつもりだっていう、まあ、そういう噂も流れたほどです。で、そうしたことの原型っていうのは、やはり私は今年100周期を迎えた関東大震災での朝鮮人や中国人、あるいはまあ共産主義者等への虐殺の中に見出すことができるというふうに考えています。やっぱりこう為政者にとって不都合なものをそこからこう外していくっていうか、こう分断させていく、うん、そういうまあ軍隊とか警察が自国民を守らず逆に国のためっていう名分で憎悪の刃を向ける、そのやり方っていうのは1945年の解放後も四三事件から朝鮮戦争の時に大勢のもう無数の領民虐殺っていう事件がありました。まあそういう形で引き継がれましたし、さらにはベトナム戦争時の韓国兵による、まあベトナム人民間人虐殺、そこにまでこう持ち込まれて、まあその経験というか、おそらく80年当時、その広州に投入された軍隊の、まあそれこそ司令官クラスの将校とか、まあ、そういう人たちっていうのは、ひょっとしたらそのベトナム戦争とか、あるいは朝鮮戦争とか、そのあたりからもずっと経験してきたことを感じでやったじゃないかなっていうことも、まあ想像できるかと思います。あともう一つは国家保安法の存在ですね。で、まあ、1987で、まあ、その政治犯への過酷な拷問が描かれましたけど、まあ、この当時の韓国では、未だ特攻上がりの刑事たちが現役だったんですね。うん、日本の特攻警察の中にいた人間たちってことですよね。そうです、そうです。だからもうそれだけでもダイレクトにこの日本の加害性が相続されたって言えると思うんですが、まあ、そもそも思想信条の自由を認めずに、国家がまあ証拠を捏造してでも個人の心を断罪する、拷問というまあ非人権的手段をもう駆使してでも自白を強要する、まあ、そういったことの原点はやはりこう日本の治安維持法にあって、これは国家保安法という名前で韓国には生き続けていて、実はムン・ジェイン政権下で廃止が検討されたんですが、結局かなわなかったんですね。で、まあ今の日本には治安維持法は存在しませんけど、その残滓はまあ近年袴田事件とか深川事件とかいくつもの冤罪事件によってもこれはみんなが知るところになりました。で、まあ韓国でまあそのクァンジュだとか、まあ
そういったこう韓国現代史の中で起きてきたことっていうのは、戦前戦中期は言うに及びませんけど、今白日のもとにさらされている戦後日本で行われてきたこととパラレルなことだというふうにやっぱり捉える必要が、あると思います。まあ、広州の場合は、まあ、ここ数年、まあ、抗争中に、まあ、その軍刑に捕らえられた人たちに対して、まあ、拷問が振るわれた、性暴力が振るわれた、まあ、そういったことがこう問題になってますけども、まあ、それがまあ示すことは、まあ、この広州という場所が、まあ、図らずもこう日本の加害性と地続きである、そういった国家暴力が凝縮された場であったということが分かるんじゃないかなというふうに思います。今ね、そのパラレルとのお話もありましたけれど、ヨモクさんいかがでしたか。一つはあのいくつかの映画作品とかいろんなものをこう紹介もしつつという時に、これをこう韓国の近現代史の悲劇を見る知るっていうことじゃなくて、まあ、真鍋さんがお話しされたように日本とのつながり、あるいは日本に生きる日本の人々の今の現状課題を韓国の文芸作品を通して自己投資するっていうことがとても大切なんじゃないかなっていうふうにも思ったりもしました。いや本当にあのこれをこうご覧になっているこう方々も、まあ、いろんな形でこう今広州で何が起きたのかっていうことを知る手段があるわけですよね。例えば、まあ、今日ご紹介した版画だったり絵画だったり、あるいは映画だったり小説もありますよね。でも広州大変でしたねっていうふうにこう切り離して考えるのではなくて、いかに引き寄せて考えられるのかっていう、そういう視点で見つめていきたいですよ。あのご覧になってくださっている方々ご自身のこう興味のあるところから少しずつ引き寄せて見ていただけたらなというふうに思います。ということで今日は真鍋さんありがとうございました。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録やご評価をいただけますと幸いです。また、このチャンネルは皆様のご寄付に支えられております。ご支援、ご協力、よろしくお願いいたします。